Hello semuanya, saya Okaji. 今日のテーマは大人の日本語。教科書では学べないちょっとセクシャルな言葉を紹介するんですが、苦手な方はご遠慮ください。なぜわざわざこのような内容をシェアしようと思ったかというと、僕はいろんな国の人と交流した経験があるんですが、どこの国の人も下ネタが好きです。主に20代前半くらいまでの若い男性がね。男性の学習者の場合、日本語が流暢じゃなくても、こういう話で盛り上がって日本人と仲良くなることもあるので、今日はそういうテーマでシェアしていきます。女性はあまり使わないと思うけど、もし上司とかに言われて嫌だったら抗議できるように意味を知っておくのはいいかもしれませんね。では始めましょう。下ネタ。下は下半身の意味。性や排泄に関する話題のこと。あれ、筋肉先輩何してるんですか？いやー、トレーニングで力みすぎてまたうんこ漏らしちゃった。だからパンツ洗ってるんだ。ちょっと下ネタやめてください。エロい。公職な様。あまり良くない意味で使われる。筋肉先輩はエロい顔をしている。性的魅力がある様。一般的に褒め言葉として使われる。今日のオカコのファッションはエロい。セクハラ。セクシャルハラスメントの略語。性的嫌がらせを指す。直接肉体的な嫌がらせだけでなく、言葉による嫌がらせも含む。最近では上司が部下に「彼氏いるの?」と聞いただけでセクハラに該当することもある。おかこちゃん、最近彼氏とキスしてるの?ちょっとやめてくださいよ、それセクハラですよ。おかこちゃん、セクハラです。まだ何も言ってないのに。熟女。成熟した大人の魅力を持つ女性。一般的には40代以上の女性を指す。熟女が好きな男性を熟女好きという。ロリコン。大人が少女に異性として惹かれること。またその傾向のある大人のこと。ショタコン。大人が少年に異性として惹かれること。またその傾向のある大人のこと。巨乳。大きい胸、または胸が大きい女性のこと。爆乳。巨乳よりさらに大きい胸、またはその胸を持つ女性。貧乳。小さい胸、または胸が小さい女性のこと。エッチ。名詞として使えば性行為を指す。直接的な表現であるセックスという言葉を避けるため、変態の頭文字 H を取ってその言葉が代用されている。アルファベットとして読むときは H、 性的な意味で読むときは H となるので注意。な形容詞として使えばエロいのような公職な様や性的魅力がある女性を指す。
以上が今回の内容になります。積極的に使う必要はないですが、状況を見て活用してください。またもしこのような言葉を言われて嫌な気持ちになったら、セクハラですと言ってビンタしてください。冗談です。では今日はここまで。もし動画が面白いと思ったら、ぜひいいねとチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画で会いましょう。またね。Okay.